どうもみなとちゃん、みなとちゃん、えカメハメハ、俺と結婚してください。はい、喜んで。居酒屋か、居酒屋か。私変わります。八神さん。おう、よし行くぞ。かわいいじゃん。はい、どうも。八神湊と言います。どうも、八神湊と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。いやー、それにもカップルが多いですね。まあクリスマスの季節ですから、プレゼントっぽい袋持ってる人もたくさんいますよ。ほんとだ、あの男の人は小さめの箱持ってて、なんすかね、あれプレゼント用のね、指輪とかもしれないですね、これね。うん、さあ、自爆スイッチとかじゃないですかね。なんで自爆スイッチ持ち歩く人なんかおらへんかな、あんた。やめてよ、みなとちゃん、ちょっと怖いですよ。まあでもね、指輪ってプレゼントの定番って言いますから、クリスマスにプロポーズする人も多いらしいですよ。それはロマンチックかもしれないですね。思わず OK しちゃいそうですわ。実は一回やってみたかったんですよね。ちょっと俺さ、プレポーズしたいからさ、ちょっと相手してもらってもいいかな。嫌ですけど。みなとちゃん、みなとちゃん、みなとちゃん。冗談ですよ、クリスマスデートのプロポーズやりましょう。 ありがとうございます。実はさ、ね、お姉さん、君のために予約したんだよ。すごいです。わー、すごいね、八神くん、こんなおしゃれなお店知ってるんだ。これ気に入ってもらえてよかった。あと、これ受け取ってもらえるかな。これなんやけど。え、え、カメハメハ。カメハメハじゃない。なんでやねん、なんでやねん。なんでやねん。まったく、プロポーズするときにカメハメハ嘘とかなんていないからお前。ごめんなさい、でも魔漢光殺法の構えでもないし、今の技は一体なんで必殺技前提なの。妙に詳しいけど、そういうことじゃないからね、これ。指輪、指輪、ほら、箱を開けて見せる憧れのあれ。なんだ、そう言ってくれればよかったのに。じゃあもう一回チャンスをあげますね。え、あー、うん、お、え、お、チャンス。この指輪、気に入ってもらえると嬉しいんだけどな。え、これって、みなとちゃん、俺と結婚してください。はい、喜んで。居酒屋か、居酒屋か。普通そういうトーンじゃないから、そういう時 OK する時って。いや、受けたまった感を出そうかなと思いましてね。受けたまるにしても、この指輪と居酒屋のうちも違うから、ちょっとちゃんとしてな、ほんま。すごいです。わー、素敵な指輪、ダイヤの大きさもこんなに、これ高かったんじゃ。君への思いに比べたらもう大したことがないよ。まあ100万円くらいかな。じゃ、100万円。それじゃあこれって、八神くんのお給料300ヶ月分。俺の給料安いな。俺の給料安いな。よくそれでプロポーズしたな俺。まあそんなことだね、プロポーズも無事に終わって、次はご両親へのね、お挨拶ですわ。うん、娘さんを僕にくださいってやつをね、ちょっと何度断られても食い下がって、最後は認められるみたいなシーンがありますよ。あれもちょっと一回やってみたいんだよね。好きにしたらいいじゃないですか。くっそ、あのサッカーちょいちょい冷たいの、一緒にやろうよ。まったくしょうがないですね、もう盛り上がり度マックスなんだけど。なんで俺こんなに立場が弱いのか分かんないけど、そう来なくちゃ。お父さん、娘さんを僕にください。いや、それ俺がやるやつやから。いや、そう、俺がやる。逆逆、なんでそっちは言うの、俺やから言うの。私が相手の家に行った時のことを想定してしまいました。ああ、そっかそっか、ごめん。おい、じゃあさっきの娘さんって誰よ。まあ多様性の時代ですわ。うん、いろいろやってますから。細かい男は嫌われますよ。それに私が彼氏役をやった方が参考になると思うんです。ん？なんで？私、姉がいるんですけど、その彼氏さんがお父さんに挨拶に来てるの実際に見てみましたから。お、あ、本場を知ってるってことでね。まあ、確かに参考にはなりそうなんで、じゃあちょっとやってみてくださいますか。僕お父さん役やるんで。はい、ウィン。ちょ、待てよ。待てよ。きしげた。え、みなとちゃんの家自動ドアなの。何言ってるんですか、お店じゃないんですから普通のドアですよ。
君の一言目をそのまま返して、何のウィンなんこれは。挨拶といえば手土産ですよ。だからまずコンビニに寄ったんです。あ、そこからやんねや。でも手土産ってコンビニで買うもんちゃうで。これだから素人は。最近のコンビニスイーツはおじさまにも人気なんです。こすっと、なんだこれ、なんだなんて言うんだ、すっときましょうよ。ごまかこれは。あ、そういう次元の話をしてるんじゃないんだけど、まあもういいわ。じゃあ早く挨拶に行きましょう。気を取り直してね、俺がお父さんということで。はい、お父さん、こちら結婚を前提にお付き合いさせていただいてる矢上隆之さん、とっても素敵な人なの。どうも矢上隆之です。はあ、俺の分もやってくれるんですねこれ。はい、お父さん、娘さんを僕にください。残念だが娘は君にはやれん。帰りたまえ。お願いします。そんな、そこをなんとか。聞こえなかったのか、娘はやれんと言っている。さっさと帰りなさい。からのー、からのー、どんな態度だよお前。からのじゃないがな、お前、娘さんくださいって言ってんのに、なんで頼む側がそんなからのって言ってくんねん。おじさんにあんまそのノリ聞かへんからね、ちなみに。そうですかね、ここから反撃ののろしが上がるのに、のろしが上がるビジョンが全く見えません。自滅からの完封負けですよこれは。もうノーヒットノーランですわ。お姉さんの彼氏は本当にそんな挨拶してたの？はい、してましたよ、はっきり覚えてます。私もその場にいましたから。よく結婚できたね君のお姉さんたちは。いえ、姉は今も独身ですけど。いや、失敗しとるんかい。もうええわ、もうええわ。どうも、どうも、ありがとうございました。ありがとうございました。大丈夫だったかな。お互い納得いってなくて、草こうでした。あ、よかったね、最高のステージでしたね。おう、あ、バッチリお客さんたちに受けてたね。これもめちゃくちゃ楽しかったよ。矢上さん。